カポンってした。したねー。いや、失敗しました。で、これあれでしょ、初めて見たって言ってさ、すごく興奮しててさ、録画のボタンを押してないっていうパターンがありそうだよな。金額より高い、金額より高い、金額より高い。はい、おはようございます。おはようございます。ということで朝なんですけど、はい、今初京都でちょっとおすすめがあったので、うん、鈴虫寺にやってまいりました。はい、すぐ横が、バス停にもなっている、うん、タイムスの駐車場に、うん、前乗りして車中泊をして朝ごはん食べてこれから出発です。はい、それでは行ってきます。タイムスは440円、24時間なのでちょっと安心できますね。お、看板も出てきました。見て、ゴゴゴゴゴゴ、いいねいいねいいね。あ、いいね。いや、京都の秋なんて初めてだもんね。いやー、すごいねこれね。いや、すごいすごい、はいはいはい、綺麗だよ綺麗だよ。いっぱいいろんな色が同時にある。うんうん。このさ、赤とさ、緑がさ、窓なりにあるの、すごいね。やっぱちょっと地元と違うよね、京都ってね。ね。ああ。うん、後ろもすごいよ。では入りまーす。おお。さあさあ、はい、お坊さんのありがたいご説法をいただきながら。面白かった。うん、そうだね、うん、楽しくこう、うん、テンポよく、うん、漢字とうまくつなげて、ね、はい、楽しい感じでしたな。ほら、綺麗だね。ね、いや、面白かった。うん。いや、スズムシのこう美しい音色、うん、うん、がこうすんなりスーッと入ってきながら、いろいろね、住職のお話をお伺いを しながら、いや、もうありがたい、なんか時間を過ごせて、なんか心を洗われた感じでしたね。そうだね。うん。いや、いいところだったね。うん。うん、ぜひぜひ。うん、皆さん結構おすすめです。はい。はい。鈴虫寺のご住職のお話でも、まあ、今シーズン的にはこの1週間ぐらい、あの、紅葉のいいシーズンですよってお話をいただいているので、まあどこも混んでるかなっていうところはあるんですけど、まあうまくキャンカーでコイン駐車場をうまく使いながら行ける方法をちょっと見出して受けてかなと思っております。なかなかね、難しいだろうなと思うもんね、うん、高さがダメな駐車場とかさ、もともとキャンピングカーみたいな大きいタイプダメですよっていうところだったりとか、いろいろあると思うので。ガッちゃんめっちゃ調べてくれてたもんね。すごいよく調べて、駐車場のホームページ見て、うん、RV 車が大丈夫、 RV 車が大丈夫っていう表現は OK だろうという認識のもと、ちょっとやらさせていただいてるんで、まあ、もし近かったら今回企画倒れですけども、そんな感じでちょっと少しでも
まあ、キャンピングカーでも RV パークから出発してなんかどっかで出かけられればっていう手もあるけど、うん、実際スポットまでちゃんと行けるっていうのも、ね、足が不自由だったりとか、お母さんを連れて行きたいとか、そういった時も、まあ、キャンピングカーに限らずね、実際ポイントに行けるよっていうのが分かるとだいぶ違うと思うので、うん、そういったところで、喋ってる時ずっと渋滞でね、やっと動き出しました。うん、こんな感じでございます。なんか鈴虫寺のご住職のお説法は、うん、なんかお説法っていうよりもお説法じゃないね、なんか君まろみたいな感じ、うん、寄せをそうそうそうを聞いたことないんだけど、なんかそんな感じだった。漫才とか漫談を、そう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 だよね、うまいよね。あのなんだろうね、関西の人特有の心をこうトークで話さないっていうような、うん、お坊さんってさ、もともとさお話うまいとは思うんだけど、あんなに笑い転げるお説法ったるかっていう感じの、本当に面白かった。うまいよね、うまい、うまい、まあ、代々のご住職皆さんあんな感じだったのかなっていう、うん、うまい、そんなの感じさせてくれて、うん、あれ良かったよね。ね、面白かった。ただ面白いじゃなくて、ちゃんと心に響きながら、うん、面白かったっていうのは、うん、やっぱ独特なんだろうね。帰りさ、階段のところでさ、後ろ歩いてたお姉さんがさ、うん、お姉さんって言ってもお母さんぐらいの年のお姉さんね、うん、がさ、今までいろんなお寺さん回ってきて、そういう話を聞いてきたけども、うん、こんなに笑い転げて面白い話は初めてだったっていう風に言ってたじゃん、うん、でこれあれでしょ、あの初めて見たって言ってさ、すごく興奮しててさ、録画のボタンを押してないっていうパターンがありそうだよね、後でね。今確認したから大丈夫です。大丈夫かな、いや、やりそうじゃん、うち。キャンピングカー駐車場によってはバスとかなんか大型車料金って言われちゃうことがあるんだけども、ここはそんなことなくて安心ですね。そう、よかったね。はい、ちょっと安心しました。はい、ちなみに普通車1時間以内300円ということでございます。はーい、はーい。お、札幌からだ、このキャンカーさんは。はい、はい、金閣寺、はい、やってきました。何年ぶりかなっていうところなんですけど、ここは珍しく来たところのスポットの一つです。うち初めてかもしれない、はい、本当に。あの栃木でビッターだけ。ああでも紅葉の季節は初めてなので、うん、この一番いい季節の金閣寺楽しみです。そう、もうね、周りがね、どこ見ても紅葉で、ね、色がすごい綺麗なので楽しみです。じゃあ、行ってきます。はい、さあ、来たね。はい、あ、門の向こう側のさ、紅葉が綺麗。綺麗だね。うんうん、六本木でいいんだね。はい、金閣六本木すごい綺麗だよね。うん、うん、うん、綺麗だね。わあ、嬉しい。映えるとはこのことなんですかみたいな。あがち、頭良くなれのやつあるよ。やる？ここでやらなければね、意味ないもんね。すごい、なんかここぞとばかりにめっちゃ浴びてる。めっちゃ浴びてる。浴びすぎ。中が取れなかった、取っちゃいけないということなので。いや、でもゴージャス感はすごいよね。すごかったね。うん、あとやっぱり世界でも有名どころだけあって、うん、あの外国の方がとても多く、そうね、うん、わちゃわちゃしてたっていう感じでしたね、うん、はい、さあ、じゃあちょっと次のところに向かってみましょう。はい、はい。銀閣寺ではここ30分300円のところに止めました。はい、今銀閣寺に向かって歩いてる参道
参道になるのかな、まあ、商店街というか。あのね、人がすごい、すごい人が、なんかもう参道の両サイドにいろんなお店が出てるんですけど、ね、あ、なんか地元の学生さんの遠足みたいな感じで歩いてますな。本当だね。まあ、両サイドにね、お店が出てるっていうことは、それだけあの誘惑物も多いわけですよ。美味しい香りがね、すごいするよね。今ね、見てて多いのがね、ソフトクリームでしょ。うんうん。生八つ橋。おお。八つ橋焼いてる。焼いてるんだ、目の前で焼いてるのは初めて見たかも。ね、すごいね、うん。おにぎりまであるよ。おお。生ロイヤルゼリー、それはどうなのかな。いろいろあります。いろいろありますな、うん、さあそろそろ近づいてきたよ。あ、本当だ。ああ、さあ敷地内に入りましたね。これも銀閣寺、銀閣寺の敷地に なんじゃないかっていう門をくぐったから、うん、うん、ここでね入るみたいですね。金閣寺より高い、金閣寺より高い、金閣寺より高い。あの銀閣寺の方が、うち金閣寺も銀閣寺も初めてなんだけど、銀閣寺の方がボリュームがあったかな、見るボリュームが。あー、庭園ボリュームっていう。そうだね、苔が広がっていて、もみじがもそうだし、この高低差があって、あ、散策路が。そうだね、うん、だ結構ボリュームあるように見えた。で僕は2月に来たことがあるんだけど、うん、このモミジの一番まあいい季節に来たのは初めてで、なんていうの、モミジの絨毯になってるんだよね。そう。これがまた外も綺麗で。そう、あの特にさ、うん、あの苔がいっぱい生えてるところに、うん、モミジの赤いのがひらひらっと落ちてるのがすごい綺麗だった。風がちょっと強くなるとファーっとくるのよ。そうそう、あの桜吹雪のさ、モミジ吹雪みたいな感じの、うん、すごい綺麗でした、うん。すごいいいタイミングに来れたのかなと。うん、ちょっと取れてないの、取れないのってちょっと残念なんですけど、まあこれはしょうがないので。ぜひ見に来てください。はい、というところですね。はい。じゃあ次のところに行ってみたいと思います。駐車場を探して止めるのも大変ですね、キャンカになると。結構歩いてるよ。そうだね、しかも坂道を登ってる感じ。駐車場終わってから結構歩いてるね。あと 100m っていうところまで来たけど、うん、目の前にさ、ものすごい坂が見えてるの、あれ登るのかな。あれ登らない、ちょっとあれ登りたくないんだけど。車も一歩通行の幅ぐらいしかないから。そうね、車なんかガードマンさんが止めて行かせて、ほら、やっぱ四川道ってあの坂登るんじゃない。あ、そうなのかな。いい、あの目の前の坂を登るのかと思ったら、こちらでした、四川道。坂道の前に入り口があって本当に良かった。ちょっとね、順番に行ってきたいと思います。さあ、いいよいいよ。いやいや、ほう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 。建物内はダメだから、ここまではいい。ここまでは大丈夫ね。いいね。なんか息を飲んじゃう感じの綺麗さ。そうだね。なんか今までいくつかポイントに来たけど、うん、一番こう
赤が鮮やかというか、深いというか、うん、とても綺麗な場所だね。カポーンってしたしたね。はい、はい、四川堂。ちょっと僕知らなくてむっちゃんのおすすめできました。はい、あのおごそかな感じ、静かな、うんうんうん、ここは静かだね。銀閣ともまた違った禅の世界を、わびさびの世界をちょっと楽しめる場所ですね。はい、うんうん、ここは僕好きになりました。よかったです。うん、